あ、こういう風にしたんや。うん。へえ。まず4号程度の重りの上に、掛け針あります。うんうんうん。で、30センチぐらい離して、イワシつけてます。おー。はい、はいはいはい。で、イカがアジ、あ、イカがイワシを捕まえると、重さでこれがスライドして、滑るようになったんだ。ここで、針にかかります。なるほど。これ船釣りで結構使う仕掛けなんですけども、あのアジだとアジが結構重たいので投げ入れるときにこのストッパーが下がるんですけども、イワシは軽いので投げ入れるときにもこれこう下がっていかないので、イワシにはこの仕掛け使えそうです。